そうか。御意。分かっている。聞こえるか。今ニック機に迫る敵を。その実現はすぐそこまで来て。我が名はボーゼル。かかってくるがよい。我が命に従い、その姿を現せ。我が闇の王子の我が命に従い、その姿を現せ。ボーゼル様がいる限り闇。我が命に従い、その姿を現せ。私は何があろうとボーゼル様に従う。我が命に従い、その姿を現せ。ご命令ください。ご命令ください。魔物不ソーン殿、よし。はっ、ホーキングコホーキングコ、食らえ。こいつでとどめ。